探索してから行きましょう。お、地図？いいものあった？古い観光地図。悪くないかも。あ、ちょっと待って急に鼻がムズムズ。ヘッドホンコロコロしちゃった。これで向こうのバルコニーに行けないかなって。わあ、ちょっと気をつけてよ。平気。落ちないって。なるほど。ああ、骨折しちゃうよ、そんなことしたら。